ンリーフツーリストクラブの和田敦です。弊社はアフリカ・ウガンダを拠点とする旅行会社で、ツアーやレンタカーなどのサービスを東アフリカ全体で提供しています。弊社では動画を使い、弊社の取り扱う観光地やツアーなどを紹介しています。今回は世界最大級の淡水魚ナイルパーチを釣るツアーを紹介します。ちなみに今私の後ろに見えているのはナイルパーチの釣り場でもあるマーチソン滝国立公園内のナイル川です。画面を切り替えます。まずナイルパーチの紹介ですが、ナイルパーチはスズキ目アカメ科に属する魚で、淡水や汽水に生息し、全長は2メートル、体重は200キロに達するとても大きな魚です。ウガンダではビクトリア湖、キョガ湖、アルバート湖、ナイル川に生息しています。ビクトリア湖、キョガ湖、アルバート湖ではオキアミやハイナワを使っての商業漁業が行われており、エンテベ、神社、マーチソン滝国立公園ではスポーツフィッシングが楽しめます。この動画ではマーチソン滝国立公園内のナイル川でのナイルパーチ釣りについて説明します。マーチソン滝国立公園は首都カンパラから約300キロ北に位置する国立公園で、ライオン、ゾウ、キリンなどの大型動物が生息します。公園の中央にナイル川が流れていますが、国立公園内であるため商業漁業が禁止され、キャッチ&リリースのスポーツフィッシングのみが認められています。そのため他の地域よりも大きなナイルパーチが多く、ナイルパーチ釣りの釣り場として人気が高く、世界中の釣り人が同公園を訪れます。2019年に114キロ、2023年には105キロの大物が釣り上げられています。同公園では年間を通してナイルパーチ釣りを行うことができますが、乾季にあたる1月から3月と7月から9月が、また月の満ち欠けでは新月の前後がナイルパーチ釣りに最も適した時期です。マーチソン滝国立公園でのナイルパーチ釣りには、生き餌を使った泳がせ釣りとルアー釣りの2種類があります。泳がせ釣りは滝壺より川下の川がゆっくり流れる場所で、小さめのティラピアやアワカを使い、ボートの上から餌を投げ込み、川岸にボートをつけて魚がかかるのを待ちます。ルアー釣りは滝壺周辺の流れの速い場所で、川岸の岩場からルアーを投げてナイルパーチを狙います。では、ナイルパーチ釣りに使うタックルを紹介します。竿は泳がせ釣りとルアー釣りのいずれも長さが6フィートから8フィートのスピニングロッドかベイトロッド、ロッドパワーは固めのものをおすすめします。リールはスピニングかベイトで約200メートルのラインが巻き取れるもの。釣り糸に関してはラインが30ポンド以上のナイロンラインか PE ライン。リーダーは80ポンド以上のナイロンがおすすめです。ルアーに関してはラパラ製のスーパーシャットラップやマグナム CD18 など14センチから20センチのプラグタイプ。色はパーチカラーがおすすめで、1オンス以上の大型スピナーベイトも効果的です。スナップ、スプリットリング、ルアーフックは大物に対応できるものをご準備ください。一方、泳がせ釣り用の釣り針は20センチくらいのティラピアやアワカを固定できるものが必要になります。
なお、泳がせ釣りに使う竿とリール、仕掛け一式はフィッシングガイドから借りることもできます。使用するボートは4名乗りの小型ボートです。十分なスペースを確保するため、釣りの場合は通常3名まででのご利用をお勧めしています。フィッシングガイドは鮮度を兼ね、季節、最近の超過などから適切な釣り場へ案内します。マーチソン滝国立公園は、寒気は最高気温が40度を超えることもあり、また船上では水面からの照り返しも強いため、十分な熱中症対策が必要です。また、この地域はマラリア感染の可能性があり、絶輩もいるため、防虫対策に服装はベージュなどの薄い色の長袖長ズボンを着用し、防虫スプレーや携帯できる防虫グッズを携帯されることをお勧めします。マラリアが心配な方は、マラリアの予防薬の服用を検討されるのも一案です。また、安全のため帽子とサングラスの着用をお勧めします。弊社のお客様でナイルパーチ釣りに参加された折茂敦様から、同公園でのナイルパーチ釣りの感想をいただいております。折茂様は2018年、2023年の2回ともマーチソン滝国立公園にて60キロ台のナイルパーチを釣り上げられています。またこの動画作成にあたり、ナイルパーチ釣りに関する情報や写真の提供などご協力をいただきました。改めて感謝を申し上げます。では、折茂様からの動画をご覧ください。はじめまして、折茂と申します。グリーンリーフツーリストクラブさんには2018年7月にウガンダ、マーチソンフォールズ国立公園を流れるナイル川にナイルパーチを釣りに行った際にお世話になりました。簡単に自己紹介をしますと、東京生まれ、神奈川在住、現在61歳です。釣りのジャンルはフライフィッシング、いわゆる毛針釣りを主に淡水でやっておりますが、ルアーや餌の釣りも大好きです。そもそも、ウガンダのナイルパーチ釣りに、興味を持ったきっかけなんですが、もともと小さい頃からとても動物生き物が大好きで、野生の王国などのテレビをよく見ていました。その影響でアフリカというところは一度いつか行ってみたいなと思っていた憧れの土地でした。釣りを始めて、特に海外に出かけるようになってからはいつかアフリカで釣ってみたいという気持ち常に持っていたんですけれども、なかなか感染症の影響ですとか治安の面が不安でしたりして実現することができませんでした。2017年に僕の釣り仲間がこの同じグリーンリーフさんのツアーを使ってウガンダにナイルパーチを釣りに行きまして、彼から帰ってきてその釣りの話、ウガンダの話いろいろ聞きまして、とても興味を持ち、すぐにグリーンリーフさんにメールで連絡を取って翌年のツアーを予約して、そして初めてアフリカの土地を踏むことができました。ではこのウガンダでのナイルパーチ釣りの魅力を3点にまとめてお伝えをしたいと思います。1点は手軽に安全に釣りが楽しめる点です。まず安全という面ですけれども、この、グリーンリーフさんのツアーを使いますと、空港の到着ゲートを出たところから帰り、空港のゲートをくぐるまで全て、専属のガイドがついてくれます。また、釣り場では釣り会社のガイドが全て面倒を見てくれます。ですのでアフリカ旅行というとやはりどうしても治安面の不安が非常に気になるところですけども、僕は前回の旅行でその治安面で不安を感じたこと、
が怖いと思ったことは一回もありませんでした。また現地、滞在中移動は全て専用車を使いますし、釣り場では基本的に、ガイドが操縦するボートの上からの釣りになりますので、とても手軽です。またホテルでも3食全てついておりますので、現地では食事を何か注文するとか、いろいろ自分で煩わしいことをやる必要がありません。また細かいことですけれども、釣りをしている最中は、例えば、飲み物の用意ですとか、そういったものは全て、釣りガイドの方で行ってくれますし、仕掛け、竿、リール、道具、針、全て、ガイドの方で準備があります。また、餌を取るですとか、あるいは釣り場を決める、そんなことも全て、ガイドの方でやってくれます。釣りをしている最中も、とても細かくアドバイス何かをしてくれる、やり方ですので、極端な話、手ぶらで行っても簡単に大物を釣るということも楽しめます。もちろん自分の道具を全て持ち込んで、それで組み立てた釣りをやるということもやらせてもらいますので、釣りのベテランの方はそういう楽しみもあると思います。またウガンダというところは公用語が英語ですので、ガイドとのやり取りも、またホテルなんかでもかなりしっかりこちらの英語も聞き取ってくれますし、特にそういう観光に携わる方は分かりやすい英語を話してくれますので、コミュニケーションで大きく困るということもないと思います。2番目に、手軽に大物に出会えるということです。釣りをする、マーチソンフォールズ国立公園というのは国立公園になっておりますので、その中を流れる川、ナイル川では商業漁業、つまり漁師さんが魚を取るということが禁止されています。ですので大型のナイルパーチがたくさん住んでいます。僕が2018年に釣った一番大きなナイルパーチは152センチありました。大物釣りというとどうしても一発勝負なイメージで、なかなか釣れないんじゃないか、一日釣りをしてて何も釣れなかったらどうしよう、そんなことを思う方いるかもしれませんけども、同じ、釣り方でよく1メートルぐらいの現地のナマズ、スーダンキャットフィッシュというんですけども、これが釣れてきます。ですので丸一日当たり一つなくて退屈するということは多分ないと思います。僕の場合4日半の釣りでナイルパーチを3匹、キャットフィッシュを9匹、釣り上げることができました。その他何匹か、大きなナイルパーチを釣り損なっています。3番目に、現地野生動物が豊富ですし、とても素晴らしい景色が多く見ることができる、素敵なところです。釣りをしているとすぐ目の前をワニやカバが泳いでいたり、また水辺の岸に目をやるとゾウやキリンなどの大型動物が水を飲んだりしに来るのを本当に目の前で見ることができます。また僕はあまり実は野鳥には詳しくないんですけれども、鳥もさまざまな種類のものが周りを飛び回っていました。景色で言いますとマーチソンフォールズ、日本人にはあまり知られてないんですけども、とてもダイナミックな滝です。この滝の滝壺近くまでボートで行って釣りをしますので、普段の観光ではできない滝壺から、マーチソンフォールズを見上げるというような非常に雄大な景色を見ることができたり、あるいはナイル川の上からジャングルに沈む真っ赤な夕日を眺めたり、そんな日常では決して見ることができない素晴らしい景色を見ることができる、そんなこともこのマーチソンフォールズでの、ナイルパーチ釣りの魅力の一つだと僕は思っています。僕が2018年に行った時の感想を一言で表すと、それはもう行ってよかった
ということです。もちろんその152センチという大物を釣り上げたことはとても嬉しかったことですけども、それだけでなくて現地にいる間の全てのことが、全ての時間が僕にとってとてもかけがえのない思い出になりました。もう何十回も海外には釣りに行っていますけれども、そんな釣り旅の中でもこのマーチソンフォールズへの釣港というのはとても思い出深い釣港の一つです。ぜひ皆さんも行ってみてはいかがでしょうか。僕は実は来年2021年の1月に再び訪れることを決めております。もうグリーンリーフさんの方に手配も済んでおります。ただこのコロナの影響でちょっとそれがもしかすると時期がずれてしまうかなとも思っておりますけれども、必ずまた現地に行ってナイルパーチと出会い、そして素晴らしい景色、野生動物たちに会っていきたいと思っています。以上です。失礼いたします。本日も最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。次回からも引き続きウガンダの観光を動画で紹介いたします。では次回までごきげんよう。